庁では健康づくりを推進しています。お仕事の疲れを癒し、全身けなされ、ただいまよりラジオ体操を行います。皆さんご一緒に体操いたしましょう。その場で体操のできる準備をしてください。さあ、皆さん準備ができましたか？それではただいまから元気に体操を始めましょう。